皆さんどうもこんばんは。狼のチャンネルへようこそ。本日もオキシゲンノットインクルード。前回ね、声優装置が操作が必要だってことで、場所をこの地下深くから地上に引っ張り出してきてる最中ですね。その続きで今やっていきたいと思います。もう道筋の、ルートは終わってるので、あと建設を頑張ってもらい、そうですね、こう届かないところは前回の喋り方の余韻が残ってるんですが、この辺はねきっちりと改善していきたいと思います。これでねきっちりと届くんじゃないでしょうか。あとですね、大変なことに酸素が今切れてることに気づいたので、この酸素をまた一時ちょっと供給を上げていかないと大変なことになるんじゃないでしょうか。これ危ないですね。石炭はもうないということで、ここにあるんですが、ちょっと石炭はもう鼓膜破裂が怖いんですが、ちょっと人数がいるのでね、発電機でちょっとカバーしてもらえたらいいんじゃないでしょうかね。ちょっとこれだと頭が回らないので、今日は普通に行きます。いろんな喋り方をたまにしていきますが、いろんな私を好きになっていただけたらと思いますね。何を言ってるんでしょうか。はい、それではちょっと休憩時間なので、まあ働く人もいるんですけど、少し倍速にしていきたいと思います。食卓とベッドがもういっぱいで、次の人作るときはまた人を作んなきゃいけないですね。で、酸素生成装置をちょっと稼働して、かなりの緊急ですね。酸素がないですね。みんな漕いだ方がいいと思う。みんなで漕げばなんとかなるんじゃないか。足りないですね、漕ぐ量がね。これね、中止したらダメですね。これなんで中止になっているのか、早く動いてほしいところではある。そこから行けてしまうのは少し問題かな。まあ今はやむを得ないね。漕いでくれないと危ないね。それでここで操作をすれば一気に改善するんじゃないかと。それでこの電線ね、この汚水をどこに送るかっていう問題が、なかなかのパイプの絡み具合で、そしてどうしてここに水が混ざったのか、どうして混ざったのか、少し不思議ではある。まあその辺は気にしないでいこう。酸素が足りてない。徐々になんとかなるんじゃなかろうか。苦しいですね、この戦い。オムレツ落としてるね。
圧倒的に電力が足りてない。8人もいるのに動く人が足りない。こっちは休眠状態。こっちはあと23、まあ23が先に来るんじゃないかっていう若干不安もあるけれど、電力が足りてない。そしてね、ここで漕ぐのに酸素が少ないっていう。酸素が足りてないね。まずいね。持つかな、これで。もうね、こぐところがね、酸素がないとね、さすがに。浴槽も 10.4。 いろいろとギリギリだな。あー、徐々に酸素ができてる。頑張ってほしいところではある。酸素が、電力が、苦しい戦い。これ分離させたのはまずかったかな。ちょっと難しいとこではある。意外と全てが忙しくて追いついてない。石炭がいつの間にか 27.4 に増えてる。だからここの石炭装置を大量に作ってあげれば酸素がなくて作業が大丈夫かな。病原菌何してくれてるの。ちょっと待って、ちょっとこういう時はちょっとスローにして場所を確認しよう。場所がわからないのでとりあえずモップがけをしたいけれど、今のところないのでよし。本日2回目のガチャ、どれも不採用だね。どこで失禁したのか。このスーツの中に溜まってるのかな。できればあっさりと乗り越えてほしいところだが、電力が足りてない。このまま来ちゃいそうだな。思うように作業が進まない。苦しい戦い。まだ下の方もここも完璧に終わってはいない。
早く急いでほしい。3人じゃ足りないのか、電力。まあでも酸素が回ることによって若干焦げるようにはなってきている。4人目の人力発電が必要になるんではなかろうか。1個で何ワット？400ワット。天然ガス 3つで2400で足りてるんだから、6個置かないと回らない計算？いやー、6人はちょっと走らせることは無理だね。なんとかこの状況で、作業を乗り切ってほしいところではある。しかし持つのか。ここにも酸素が足りていない。ここを少し酸素で充満しなければ厳しいんじゃないでしょうか。作業が進まない。やむを得ない。作ろうよ一回。いやー、意外とこれ発見したからすんなりいくのかと思ったけど、発見しただけでまださ作動してないからね。なんなら一回壊してるし、ストレスね。空腹疲労。そうですか。スケジュール、まあこれ以上はちょっと休ますことができれない。ここの時間をもう少し被らないようにしてあげてもいいんじゃ。誰、ちょっと待って、ちょっと、何、あ、そうだよね。え、なんでスーツ、あ、スーツ、え、どうしたの。え、これ料理人またなくなるんじゃなかろうか。早く移動してほしい限り。ちょっと待って、ちょっと待って、本当にまずい、まずい、まずい。まずいんじゃないこれ。まさかの、まさかの、まさかの、え、ちょっと待って、これを外した方がいいかな。そうなる。ひどいな。ひどいなこれ。ちょっとこのドアは一回やめよう。ノアルズくん、どうしてこっちに行かないの。酸素がなくなってきて大変なことになってる。まずいな。ひどいな。
大丈夫かなこれ。そうだね、石炭を入れてもらわないとちょっとまずいな。そしてまた細かい列。君は何をしてるんだい。あー、緑草もそっから運んでるんですか。あんま良くないね。え、カッカーどうして。え、ちょっと待って、どうして。え、カフカっておかしくない。え、なんで。え、さっきまで白かったのに、どうして。え、早送りでわかんない、どうして。あ、導電線がダメなんだ。全然超えてるもんね。え、これじゃあダメ？あ、導電線よりこっちの方がいいんだ。あ、これだ。これでも厳しい。まあでも20だけど、とりあえずこれにしてもらうしかないね。まだ鉄がないからいろいろと厳しい感じにはなってきている。果たしてうまくいくのか。一気に際どい状態になってきてます。いやー苦しいなこれ。酸素はまあなんとかちょっとずつ、ちょっと無理やり酸素を送り続けて、緑草はここでなくなっても仕方ない。いや、なくなるまではまずいな。なくなった時は破滅だと思う。はい、それではドックは治ったけど、この装置がうまくまだ建設できないので不安なところではありますが、本日はこの辺で終わりたいと思います。ご視聴いただきありがとうございました。チャンネル登録よろしくお願いいたします。励みになります。おかげでした。アディオスアミゴス。またねー。